おはがでございます。パチンコとガロー、愛する女パチンコスタジオです。本日の企画はこちら、現行機最強ガロ選手権。神田ジャンボさんにありますガロシリーズを打って、完全にサチオの独断と偏見で現行機最強ガロナンバーワンを決定いたします。それでは早速現行ガロ遊び尽くすを。おー、激デジの月光の旅人。まあこの騎士はね、やっぱラッシュ入れたいですね。当てるだけじゃなくて、通常時大当たり確率77分の1、へその大当たり 99.2% が時短です。3ラウンド時短、時短がね50回つくので、その50回のうちに77分の1を引ければラッシュに入ります。ラッシュ入っちゃえば継続率が 75%。 はい、白フラーフィニシャー。あ、私はついたんで、いじらない、いじらない、オッケーオッケー。赤フラちゃん、なんか特殊な、あ、もうこれは刺さるし大丈夫か、さすがに大丈夫かな。オッケー、早かった早かった。39ゲーム3000円っすね。3000円押したばっかり、あさりしてたね。今日はちゃんと激デジっぽいね。オッケーオッケー。まあへその 99% で3ラウンドの通常で時短が50回となります。よし頑張るぞ、突破するぞ、まあ、突破型なんでね、頑張りましょう。はい、まあ、剣で当たったんでランダム選択で、ライガーモードとなりました。ここからは、まあ、77分の1を50回転で当てなさい。そうすればラッシュに入ります。そこからぐわっと知り上がったりなんか内藤って感じだね。早いわよ。あ、来た、新音だって、はい、もう当た、もう、あ、当たるん、当たるんか、残り44で当たるんか、189ゲーム目、あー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 あああ当たっちゃいそうですね。少し1500円、駅保留の、あーあーあーあああああタイム残り44回転だったんですけど。不思議なことに優待部が近くなると、熱い予告はちゃんと当たりますし、熱くない予告でも当たります、はい、恐ろしいよ。まあいいいい、まあ、しょうがないしょうがない。あ、ちょっと44回ね、残り回すのもやっぱ結構お金かかるかなって感じだったんで、まあいいっしょいいっしょ、時短で戻せばいいっすよ。いいのよいいのよ。あれタイガーの新音だったからタイガーかと思ったらライガーでした。はい、まあ、2回時短スルーしてるんで、次当てても時短スルーだったら、もう評価を下して次の台へ移りたいと思います。106ゲーム目。あ、なんかいつもと違う人たちですね、いるのが。え、あ、ガロ4。イエーイ、久々出てきてくれたガロ4、嬉しい。あー、全回転はないのか、まあないよな。はい、106ゲーム目投資12500円。まあまだ今ならぶち込んでしまえれば大丈夫。OK。 エラボタン成功、ありがとう。押し込まないでもよかったかな。まあね、へそからの直ラッシュが、まあ、0.8% ですからね、ちょっとさすがに 1% 切ってると無理だよね。
頼むよ赤文字。ダメかダメか、ザンバ券一応ガロー券いっとこう。あけやっぱ3回目でやっといけた。さあ右打ち中は約3割で、まあ、30パーで10ラウンド800発800玉取れますけど、あダメでしたね。5ラウンド400玉。さあここからはね、ラッシュ100回転、その100回転中に74分の1引ければ OK です。継続率は約 75%。 あーガロハンバーおじさんが降臨しそうや、私の中に。下條アトムさん聞いてよ、何この台ひどいよ、ねえわマジで、マジでねえわこの台ほんと。激レジ月光の旅人サチオの評価は星マイナス5個です。ただガロ保留見れたんで、本当は星マイナス10個にしたかったんですけど、ガロ保留が出てくれたんで、まあ、マイナス5個ということで。私がやってるのはプロジェクトゼノ、スマホゲームなんですけども、なんとガロとコラボしてるんですよ。無限ループも可能なんです。なんとですね、今ガロコラボガチャというのを行っておりまして、今なら10回分のコインで11回ガチャが引けちゃうんですね。そして今このコラボガチャには魔界チャレンジという機能がありまして、こちらですね、一定の確率でチャレンジに突入いたしますと、なんとガチャが15連に超進化するんですよ。めちゃくちゃお得なんです。なので私今からこのガチャを100回分回します。めちゃくちゃレアなジェネシス NFT をゲットするぞ。1回目、一発でね魔界チャレンジ入れたらすごいんだけど、さすがにそんな引きはあるのかないのか。いきます。最初の10回10連、見る限りカードはねノーマルですね。おっぱい、あでもネクロマンサー来た。魔界チャレンジ、いけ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 いかないんかいそっかなるほど、頼むよ。どこで決まるんだろうな、このタッチのとこで決まるのかな。うわまたカードめっちゃ普通、そんなもんなのか。あでも緑のなんか出た。さあそしてあ魔界チャレンジ来た。いかないのね、このパターンはいかないのね。いろんなパターンあるのかわかんないけどね、夢を見たい。よっしゃ魔界チャレンジ、いかない。ゲオ課題、本当に出るんか NFT。 あ、なんか箱でかくない、いつもより。あ、来た金、いきますよ小よりちゃんでした
さあ魔界チャレンジいけ。おいけ、いかない。 NFT2 体出ましたね。まあ通常のやつですけど、いい加減にいい加減にいい加減にいかない。乱数調整、乱数調整していこう。 GO。 いやーこれちっちゃいんだよ。あ、バイブした、バイブした、金やりました。バイブするんだ、パチンコじゃんマジで。ガロ頼む、ガロガロ、いくよ、いく。うわー小よりちゃん。ないのかな、失敗が多いと入るとかないのね。はい、箱でかい、金の出ましたね。お願いします、誰や、こよりかい。ゲオセオセいかんなかい。泣いても笑ってもラストの100連目。箱ちっちゃい、箱ちっちゃい、バイブもない。あー行くぜ。なかなかじゃないんだよ、しょっぱいよ。いやこんなの納得できるわけないっしょ。100連ガチャおかわりです。110連目、もう1回100回やりますよ。はい、緑が2つ、おー金、まあこよりちゃんかな、こよりちゃんですね。はい、けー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 かな。しょぼい、マカチャレ、あ、入った。すごい、入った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 、来たー、スバラピー、ここから81% の確率でチャレンジ継続なんですよ。ということはずっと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 3000コインで15回回せる。やばいこれは。しかもね、魔界チャレンジ中限定出現する超希少のガロオンジェネシス 5S、 これがね出る可能性があるんですよ。行きましょう。うわー、ガロオンゲットするぞ、行くぞ、ゴー。箱普通やね、普通やね、普通やね、ゴー。おー、いっぱい出てきたけど全部普通。おー、でここから継続かどうか。 81% で継続だからね、 81% ですから落ちることはない、絶対にない、ないよね。オッケーオッケー、継続です、無事。しょっぱいな、落ちない落ちない、大丈夫大丈夫、絶対大丈夫絶対大丈夫、ガローン取るまで落ちない、落ちない、落ちない。終わっちゃった。早いよ。ちょっとあまりにも腑に落ちないマカチャレだったので、もう一回引いてありましょう。はい、こうなったらもう意地です、こよりですね、こより先生。おーめっちゃ普通、いかないのね、あいかないの、お願いするよ、普通たら、あーめっちゃ絶対やる絶対やる、なんでだよ。じゃあもう普通なのよ。あーほわでかい、箱でかい、およりたーん。ゆけーゆけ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 、よったーいったー。さあここから 81% 継続、先ほどはしょぼれんだったんですけど、今度こそいきましょう。継続させることが大事なんでね。出てる、大丈夫、月てりりりりりり、おーし、続けましょう、大丈夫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 、シュッシュッシュッ、どうしてなんでなの、もう本当に意味がわからない。
リガーゴースト、私と相性激悪の台でございます。今日こそいい思いをさせてもらいましょう。へその53%でラッシュに入ります。魔界チャンスへ突入いたします。まあこの台のいいところはね、あのへそ散歩返し、はい、ドーンバーってことはある。投資5000円129ゲームガロー剣です。なんかやっぱど強い予告連れてきていただかないと、このままではギガゴーストは倒せません。ガロフラないっすね。オープニングとか行く可能性もあるってことか。ガロフラないってことは、あパリンですね。じゃあちょっとね、絆を連れてきてもらいましょう。絆をパパに、パパでしょ、違うんかい。誰がやった、パコチーンとか。青ですね。こんなに長い疑似練習を挟んどいてオープニングとか行ったっけ、記憶にございませんな。あーゴルフラ入っちゃいましたね、白。黒ガロか。富士山待望。カットイン取っとかないと非常にまずい。オッケー、パパカットイン。確かに多少パパの方がカットインは信頼度高かったはず。ねえ、どうしたのマセさん。どうしてパパカットインを取って、パパか。はい、巨歩、巨歩ちゃんです。本巨歩どこなんだろうな。でもカットイン入ったから、まあ一応ね、ギガゴーストにはワルエスピー中に奈良天敗というチャンスが、大逆転チャンスもあるんで一応ね。オッケーオッケーオッケー、赤たい。まあ過度な期待は禁物歌詞は一番。そうね、チャンスアップがたくさんあるのよねこの台はね。まあ、それが楽しくもあり、ちょっと苦しい時もあり。正しい。はい、ガロゾはいきなり緑いいんじゃないの。緑止まりか。7点敗もなかったですね、煽りもなかったですね。さあ、フォンで赤対ガロズアイ、緑ガロー剣、ちょっと足りないけどボタンならいったよっしゃー、早かった。5000円で初当たり取れた。よしこれはでかいよ。まあ、ただしよ 53%。 ラウンド中の昇格とか、まあ、ほぼないに等しいんで、ここで取っとかないと。 53% ぞ。はい、これで継続率 81% の魔界チャンスゲットでございます。久しぶりじゃないの、リガゴーストでマカちゃん。うわー、久しぶり、どうしよう。さあ、ここからはね、純粋に 81% で、あーやった、どうしよう。ギガゴちゃんがもしかして最強のガロになっちゃう可能性も出てきましたよ。で6、待ってね、図柄法則忘れた。ね、初代モードは4か、4だと継続の効果。あー強い、割と強い。マーク武蔵さん、あ、1個減りましたね。ちょっと待って、星4だし星3になったし、いけるよね。おおことびっくりした。
か魔界モード、魔界ゲート一択女です。わー、星子やー星子やー、あーあー、1個減った。あれ真ん中にジャビネーがいるんですよ。ジャビネーが囚われてるんですよ。ジャビネーのことを我が娘って言ってて若いチャンス楽しいな。10連ぐらいしたらね。あー、どうしてそんな強い星子ばっかり来るの。やはり星子ですよね。あー、ザンボ剣よっしゃーい。あれ、ブラゴーストさんがやる気を出してくれている。 MM コインガチャに挑戦します。はい、ステップアップ式になっていて、ステップが進むほどにゼネシス、まあ、いわゆるスーパーレアの出現率が上がるようになっています。それでは早速ステップ1からやっていきたいと思います。その衝動を解き放て。 MM コイン 130MM コインを使って、まあ、約パチンコでいうと5000発ほどなんですけども、ジェネシスとレジェンダリーの出現率は 3%、まあ、3% といえば、まあ、エヴァンゲリオン明日への方向でへそで全回転を引くのと同じ確率です。意外と引けます。じゃあいきます、よろしいでしょうか。購入、はい、プゼ出していこう。オープン。あめっちゃ普通。でもこれ通常の、ゼノで、まあ、デフォでいるやつか。ステップ23連です。3連ガチャです。ジェネシス&レジェンダリー出現率は 5.5% です。購入、ポチ。さあ、いくよ。お願いします。オープン。あーでもこれね、この NFT は結構強いんですよ。敵で出てきて、さっきと同じやつか。あとね、なんかアイテムが今チャームが出たんだよね。これがレアリティがレア、やっぱレア。ステップ3、5連になっております。5連、バシッといきたい。でジェネシス&レジェンダリー出現確率が 5.98% なんで、まあ約 6% 近くですね。ギガ5でラウンド昇格するのと同じぐらいの確率です。購入、すごい。開けます。クオ、全部武器でした。ゴレンちゃん、そんなこともあるんだ。ステップ4、10連ちゃんでございます。そしてですね、10連で1回ごとに、10個のアイテムとは別途で、パッシブ1、2がレベル7以上の魔界奉仕 NFT が1体確定でエアドロップできるので、こよりちゃん、はい、こよりちゃんは確実に次出てくるはずです。はい、なのでこよりちゃんプラスアルファでジェネシス&レジェンダリーを目指します。出現確率は 8% です。はい、お願いします。頼みますよ。だからキラキラ光るやつが1個じゃなくて2個以上欲しい。オープン。レインボー、レインボー来た。あ、来たー。出ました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 出たよ。こよりちゃんよりすごいの出ました。ガロパラディーンのゼネシス出ました。でも本当泣いても笑っても次で最後なんで、次の10連で、まあ、一番目指すはガローン、マントバージョン取るぞ。よし、じゃあ最後、ふう緊張するじゃあ最後、ステップ5の10連ガチャ行きたいと思います。お願いします。行きます。購入
緊張する。だろう、マントまずお願いします。ステップ4で全て使ってしまったみたいです。我こそは引きが強いと思う方はですね、ぜひあの MM コインガチャ、はい、このステップアップの方も10連ガチャもね、2種類ありますのでよろしくお願いします。お助けじゃないけどフラグを集めよう。クロウは集まらないんですよ、なかなか。お助けゲットしたことないから、クロウも。オッケーオッケーオッケー。やだ、今日マカちゃんレベル高い。レッカタン、一人じゃない。来たな、貴様、私のストーカーめ。あ、弱攻撃やん。いや、せめて2桁連させてくれ、久しぶりの魔界チャンスや。頑張れ、コウガ。緑のお目目の、わし。やったなんかね、あ、1ってチャンスだったよね。若干チャンスでした。いや、まあ、魔界チャンスは抜群に面白いっすわ、やっぱ。ゴールデンインパクトよりこっちの方が好きなのよ、赤ちゃん。あったね、そんなのあったよね。忘れてた。さあ、外すのが難しいはずなんだけど、結構外れるんだよね、これね。よいしょ、おーいとー。やったやった。忘れてたよ、そんなの。スターゴイル板尾いつじさんよ、星さん。歌おいて、お、早っ早っ。ワンツーカデンス。フラグ集めに、タイガフラグと絵本のフラグを集めに行きましょう。あ、七。めっちゃ。何、どうした。俺がナンバーワン最強ガロだって言いたいのか、ビガゴーストよ。今まで散々いじめといて、私のことをキュインってなさい。キン行くじゃろ、これ超快感。あ、痛い痛い。あ、絵本獲得、オッケーオッケー。なんというプレミアムゾーンだって。いや、楽しい。せーの、楽しい。パチンコ楽しい。いや、まあちょっと、ライガーやろう。ゴーテンとクローね。すごい久々にやるこれ、どうなったらいいんだこれ。あ、ここで、ね、77とか出てくれるといいんだけど、まあ、それはなめったに出ない。4520、あんま良くないよね。これはね、なんかね、赤より緑の方がいいんだよね。どっちなんだろう、コメントください。
6146。最後の一撃のボタンがとにかく大事でしたよね。赤以上であってくれ。紫がやばい。わあ。ああ、モード変えた途端終わるやつ。月夜に輝く黄金騎士。ああ、まあでもでも苦手意識しかなかったギガゴーストさんで、これは立派な立派な。マイナスだったものがプラス 4.5 となりました。ゴールドインパクト、ガロテンゴールドインパクトでございます。通常需要当たり確率 319.68 分の1、魔界チャンス突入率は 50%、 魔界チャンス継続率は 81%。 ほぼ初代台です。ほぼ初代と同じ。今日に限ってね、見たことないリーチとか演出が出るかもしれないですし、また 30連チャンオーバーしちゃうかもしれないし。ギガゴの方がダントツです。はい、白フラ先読みか、先読みか、はい、先読みや、はい、頼むよ。もうもう一つ細かい細かい。 OK、 408ゲーム目、オープニングか次回予告か。オープニングですね。オープニング白、6500円と5015玉なんで、まあ26500円、ほぼ意外にしてくれよ。あーごとドリッカイ、あー一番高いか。まあ、ほんと 50% ぐらい頼むよ。あ気まぐれで裏ボタンつうか裏剣押したら宿題が出ちゃいました。やったー。ちょっと待って待って。ありがとうございます。やったぜ。かわいいぜ。イエイ。よし、マイナス、星マイナス1億個から今のところマイナス5まで復帰した。よしよしよし。さあここから私を楽しませておくれ。よし、よかった。今日もタコ負けするかと思った。ありがとうございます。手のひら返します。あ、なんか束が落ちた。私の余韻が。さあ 50% 取ろうぜ。本当前回これ打って6連単して最後1000ハマって、私に最大級の2024年最大級のトラウマを与えた台ですから、今日でそのトラウマを払拭して、はい、もう30連オーバーすればもう星5台に認定ですよ。青か。あ、ちょっとサンフラとかはね、通常でやってるんで光ってなくても行く可能性はあるでよ。今日はガローパーカー着てるわよ。 3D オフにし忘れたな。あ、中攻撃 OKOK、 いいよいいよ。変に素体ホラーよりかはいい。そして、希望も夢もない強攻撃よりいい。中攻撃がなんか一番通る気がする、私の中では。行くぜ。さ
さ、これで単発だったらもう星マイナス1億このまんまだからな。いやガロ、ゴールドインパクト、座長的判定は星マイナス1億個、はい、星はマイナス5です。はい、もう新しいガロが出たらさよなら、バイバイ。新ガロ2、じゃあ早速行ってみよう。通常時大当たり確率は 319.68 分の1、右打ち時ラッシュ中の実質大当たり確率は 46.8 分の1、 ST ラッシュの、回数は74回転となっております。ラッシュ突入率は 60.2%、 ラッシュのトータル継続率は 81% です。でなんといってもですね、通常時大当たり確率の 50% で半分の確率で3000発プラスラッシュ取れます。まあ、なのでへそで 50% 引いちまえばこっちのもんよって感じです。お、青振り直分け、熱くないのかな。キンション、キンション、アトション、アトション、314ゲーム、 OKOK。シンガル2は直圧とかホゼロと、まあホゼロホイッチで色穂来たら SP 本当だったんじゃなかったかな。投資は3500ぐらい、3500玉。 OK、 ガロ扉あるよ、久々よ、久々見たわよガロ扉。おー来ました、はい、そうよね、パパ最後パパゲジレンやったわね。さあライガッチョ魔天使なしか。 OKOKOK、 いいわよいいわよ、とてもいいわよ、悪くないわよ。ホラー以上でお願いします。 P フォグはない、いいわよ、とてもいいわよ。 OK、 いいね、ワンピンあるよ、てかいけるよ。裏ボタン押したろうかしら、臆病な私は。ミドルでは裏ボタン押せない。あ、スタッパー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 、ちょっと残念ながらスタッパなんで、広角重心の可能性はなくなりましたけど、あっちのちのかっこいいな、やっぱな、最高や。青からか、いやガロトビラでスタッパーでホラースタッパーでスタッパー、青対青保留いける、なんでよ、そうだろ、ガロ扉だぞ、ガロ扉やぞ。あ、これ青ホリになりますね、緑になった。761ゲーム赤保留、やっとなんか来たかも。あ、しかもこれいい、え、いいじゃん、疑似なしじゃん。あれ、こうやっていかないよね、投資が1万200玉。あ、もう当たったなこれな、はい。あ、ご、あークソ豪天か、ちょっとごめん、このまんまロング行ってくれた方が良かったけど、まあ、どうだ、5点を信じましょう。ロングやったら当たったやろ、クラッシュ。
さあ、シンガロ2が本当の神代だということを、最強代だということを見せつけてやろうよ、ゴーテンちゃん。剣を刺す前に数字を揃えましょう。赤保留だからね。召喚解除ボタンは連打しておりますが無反応まあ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 、キュイ、大丈夫か大丈夫か大丈夫か、ゴーテンを信じる。よっしゃ、タンタン、1万発使っちゃったよ。1240発使いました。よかった、引けた。諦めない、これ大事。好きな台なら終える、これ大事。さあ、3000取れる割合は 50% です。久々剣でいこう。フリーズしたかったけどごめんね、ちょっといつも著作権引っかかるからめんどくさいのよ、フリーズやると。すっきりすっきりいこう。太いのください、細い、いけ、あかったれ。そう、1万発使ってそれはないでしょう。幸福 10% 幸福を取っていない。やっぱね、シンガロ2はハマっても黙って打てちゃう面白い台です。星 4.5 以上です。はい、稼働でーす。ガロ4機種打った結果、現行機最強ガロア同率1位でギガゴーストとシンガロ2です。まあ、結局はですね、弾が出りゃ何でも神台、たまに違う台もあるけどね。まあでも本当に真のね、神台っていうのは出なくてもハマっても、もうバカみたいにお金突っ込んで最後に単発引いても楽しかった、打ってよかったと思える台が本当にね、いい台だと思います。なのでまあそういう意味ではシンガロ2本当に神台で、ギガゴは今日頑張って出してくれたので良き台ということで、最強ツートップガロはこちらの2機種となりましたはい、やっぱりガロはいい。4月に出ると噂のガロ11、最強台としてね、2024年をガロ一色に染めていただきたいと思います。ガロ